これは2026年8月台風13号の時の映像です。クローズアウト寸前のヤバい波、タスキー状態で乗るサーファー、沖に出ることすら難しいこの波の状態でなんと一人だけいましたよ。おそらくですがプロサーファーだと思います。最後まで見てください。ではまた海でお会いしましょう。シェシェー